あと、高麗人参茶もお願いします。高麗人参茶もお持ちいたします。高麗人参茶2つください。ごめんなさい。ごめんなさいね、うるさくてごめんなさい。ホットとアイスがあるそうです。アイスで、アイスで。アイス。すいません、ホットのみのご用意でございます。あ、ホットのみですね。ホットで。大丈夫です。じゃあなんで聞いたの？いいからやめてよ。詰めて。はい。あ、じゃあ、はい。はい。あ、電話番号。高麗人参茶、ホットとアイスどっちがいいですかって言っといて。お前。いや、だからアイスはありませんって聞く必要ないじゃん。多分ホットだけの提供になりますがよろしいですかっていうのを言おうとしたんだけど、君が「いやそうやつ」って言うから、だからホットって来たから、ホットとアイスがあるんだって俺は早がってまして。ヒゲさんが悪いのね。俺が悪い。はい。店員さんは超可愛い。はい。リンクチャンネル